いないなバブバブ、いなバブです。キュー。はい、ということでね、最近ちょっと YouTube 頑張り、1万人をね、YouTube、あれ、あ、そうです。1万人 YouTube、ありがとうございます。登録者数1万人突破しました。ありがとうございます。皆さんのおかげです。これからもね、ちょっとこのね、可愛い顔と、かっこいい声を使って、ちょっと皆さんの心を、奪いたいと思います。本当にこれからもお願いいたします。そうですよね。まあ1万人超えてたということで、まあ一回自己紹介動画を出したんですけど、まあなんかもう僕がその一回目出した時も半年前ぐらいだったので、そこから美中も性格もちょっと変わったので、ちょっともう一回ここで改めて自己紹介しようかなということで、本日はね、自己紹介をしていきたいと思います。本日の企画は自己紹介。それでは行ってみよう。稲嶺柊、21歳、ソフトテニス、ニンニクの目、イケボ、過度のナルシスト、大学生、秘密、なし、ラウコハウス、失恋系なら何でも、SNS、ほぼ全部得意です、スポーツは。一期一会。よく意味わかんないけど。10点、ロング、170センチ以下なら、僕よりテンション高くなくておしとやかな子。冬、雪が好き。全部お箱かな？俺。ビッグになること？気分や、息臭い人、モンスターになるよ。俺。はい。ということでね、ざっくりね、自己紹介させていただきました。まあ、これがね、21歳、稲嶺柊です。いつか、垢抜けね、動画とか上げていくので、それ見て、もし、参考になる人いれば、それでね、ちょっと自分磨きとかしてもらって、まあ、僕はこんな感じの人間です。まあ、特にね、特徴も何の変哲もないんですけど、まあ、言うたらイケメンでイケボで笑顔は可愛いみたいなところしかないんですけど、これぐらいでお願いいたします。はい、本日も見ていただいてありがとうございました。まあ、数分だけのね動画になってしまったんですけれども、またこれから頑張ってあげていくので、垢抜けだったり恋愛だったり、まあ、僕のねあれ Vlog とか上げていければいいなって思ってますので、友達に拡散お願いします。ということでね、本日ありがとうございました。これからもよろしくお願いいたします。バイバーイ。見てくれてありがとうございました。